どうも、阪神情報局です。今日もタイガースの最新情報についてお話をしていきましょうということで、現在この動画を撮影しているのが7月8日木曜日の試合前なんですけれども、タイガースは昨日の試合8回の継投ですね。本来であれば岩崎投手をつぎ込んでっていう流れだったんですけれども、斉藤投手を登板させて、で、その斉藤投手が打たれて敗れるという展開になりました。で、今後のタイガースっていうのを考えていくと、この8回の岩崎投手がオリンピックに選ばれているっていうこともあって、今後この岩崎投手の起用法というのは、オリンピック明けでも慎重になっていくと思うんですね。まあ、なので今回の動画ではスアレス投手、岩崎投手以外の中継ぎ投手の現状、今の中継ぎの序列であったりだとか、それぞれの課題、そして、まあ、今後ね上がってくる可能性がある2軍の中継ぎ投手についても触れていきながらお話ししていきたいなと思います。ということで、早速お話をしていきますけれども、まず昨日の試合終了後、矢野監督が、この8回の継投の部分に対してね、コメントを出しているわけなんですが、昨日スワちゃん行ってなかったら、あそこでスグルっていけるんだけど、スワちゃん登板こんだけ増えて、何でもかんでもスグルスワちゃんっていうわけにはいかない。連戦も続くし、疲労もあるしというところでは、回のところをなんとか一人一冊というわけじゃないけど、そういったところで乗り切りたかった。中継ぎの部分は、もう一枚もう二枚というところは課題。でもみんな逃げたわけではなく、勝負に行った結果なので、それは監督として受け止めながら前に進んでいこうかなって思いますというコメントなんですけど、まあ、このね、矢野監督のコメントを見てると、やっぱりこうシーズン1年間っていうのはね、繋がってるんだなと改めて感じました。それというのも、まあ、おとといね、まあ、9回投げた馬場投手が、まあ、制球定まらず、スアレス投手をワンアウト満塁でね、登板させざるを得なかったというところの中で、まあ、そのね、おとといスアレス投手が投げているからこそ、まあ、昨日ね、岩崎投手、スアレス投手っていう本来の流れに踏み切ることができなかったと。やっぱりシーズン繋がってますからね。で、やっぱりこの岩崎投手、スアレス投手が崩れてしまうと、もうそれこそ中継ぎの整備がしようがないと、まあ、特にスアレス投手はずっとね1年間1軍にいますから、まあ、そこはね悔いても仕方ない部分なんですけれども、まあ、改めてどんな試合でもどんな1試合でもね、まあ、シーズン全て繋がってるんだなと感じたわけなんですが、まあ、昨日の試合ね結局その岩崎投手もスアレス投手も、まあ、ブルペンで投げてたんですよね。で、まゆみさんもねそういったコメントを出しているわけなんですけれども、まあね、スアレスとか岩崎をどちらか完全に休ませるべきだったんじゃないかと。マウンドに上がらなくても準備に動けば疲労は蓄積する、使うなら使う、休ませるなら休ませるという方針を明確にした方がいいっていうコメントを出してて、まあ、これはね僕も昨日の動画でも同じことをもうずっと思ってました。というのも、まあ、岩崎投手とかまだきっとね完全ではないと思うんですね。まあ、騙し騙しっていう部分もあると思うんですけれども、まあ、僕も個人的に真由美さんの意見に完全同意で、まあ、昨日の動画でもお話をしたんですけれども、まあ、結局二人とも準備してましたからね。ですので、もう岩崎投手、スワレス投手を使わない、本来の形で使わないという形であれば、もうどうしてもこうメンバーに入ったら使っちゃうんであれば、もう完全に外した方がいいんじゃないかなと思うんですよね。であればもう選手もねもう思い切って休みに入ることができるというか、もう準備すらしなくていいわけですからね。まあ、これはジャイアンツがよくやる形ですよね。中川投手とかが例えばこうね登板が続いていたら使っちゃうから外しましたっていうコメントよく出してますけれども、まあ、特に岩崎投手はねオリンピックもあって、まあ、大事に使う展開というのはね、まあ、オリンピックも後も変わらないと思いますんで、まあ、今後ね斉藤投手がああいった8回で出てくるような形も今後あるんじゃないかなということで、まあ、スアレス投手、岩崎投手以外のね、まあ、中継ぎ投手の現状というのをそれぞれ見ていきたいかなと思うんですけど、まず、及川投手ですね。まあ、及川投手に関しては、もう今の現段階では7回の男として計算できるんじゃないかなと思います。まあ、昨日の試合もね、まあ、中野選手のエラーとかもあって、まあ、フォアボールとかもあってね、満塁まで行きましたけれども、まあ、最後、サンタナ選手を仕留めたね、インコースのクロスファイアの見逃し三振というのは素晴らしいボールだったわけなんですが、コメントを出していて、0点で抑えられたことは良かったですが、コントロールの部分を改善できるように取り組んでいきたいっていうコメントを出しているわけなんですけど、まあ、このね、及川投手に関しては、やっぱり高卒2年目、若いピッチャーなんでね、中継ぎとしてバンバン連投投げさせまくるっていうのは怖いんですけれども、今のタイガースの中継ぎ事情を見てるとそう言ってられない現状がありますよね。まあ、やっぱり及川投手は昨日のサンタナ選手へのボールもそうですけれども、三振を取れるピッチャーなんでね。で、今の現状の中継ぎ投手の中で制球力っていうのを見てもまだ安心感がある方だということで、まあ、岩崎投手、スアレス投手を抜くとね、まあ、一番序列が高いピッチャーになってくるんじゃないかなと。まあ、それは投げてるボールもそうですし、まあ、これまである程度ね、まあ、経験してきてるわけですから、まあ、7回の部分とか矢野監督の期待値っていうのを見てるとね、なので今後この及川投手がある程度、まあ、高い序列の中で投げていくっていうのは変わらないと思うんでね、まあ、そこで及川投手が自分の地位というのを確立していけば、もっともっと痺れる場面とか及川投手も選手として成長できる部分があるんじゃないかなということで、及川投手は期待していきたいですし、
で、斉藤投手ね。まあ、斉藤投手に関しては、昨日8回投げたわけなんですけれども、まあ、いいボールね、投げてるんですが、及川投手に比べると、まだちょっと制球が不安かなという部分がありますよね。まあ、渡辺選手に打たれたのも、まあ、ど真ん中のスライダーですから、まあ、やっぱりね、中継ぎ投手っていうのは一球に泣く部分というのがたくさんありますから、スピードもそうなんですけれども、制球力も大事と。まあ、それはスアレス投手を見ていて思いっきり感じますよね。まあ、きっとスアレス投手が真ん中にね、エイリアで160キロだけなら、あそこまでの成績っていうのは残らないと思うんですよね。まあ、しっかりとアウトコース、インコース投げ分けてしっかりコントロールしながらっていうところがあるからこそね、まあそこまでの成績を出せてると。でこの斉藤投手もね、及川投手よりは球速いわけですから、まあ、155キロ以上のねボール投げれるピッチャーなんてそうはいないわけですからね、まあ、今後こういった制球力というのが改善されればもっと安心して見れるピッチャーになるんじゃないかなと思いますね。そして石井投手ですね。まあ、昨日石井投手に関しては斉藤投手、岩田投手を挟んで石井投手っていうところでね、まあ、山田選手に犠牲フライ打たれはしましたけれども、まあ、ただああいった場面であそこだけで抑えたっていうのは一つね、まあ、首脳陣の評価は上がるんじゃないかなと思います。まあ、これまでの石井投手っていうのは本当にこうビハインドでしか出番がなかったピッチャーですからね。まあ、そういったビハインドでも、まあ、4点5点とかもう完全にこう試合が決まってしまってるような展開でしか投げられなかったピッチャーですから、まあ、確実に評価を上げてるっていうのは間違いないと思うんですね。であとは変化球のコントロールかなと。まあ、ストレートはね、ある程度こうストライクカウントを取れるかもしれませんが、まあ、シンカー系のボールとかでいつでもねこうストライクが取れるよというところであれば、さらに投球の幅もね、まあ、広がっていって、まあ、いいところで投げれるようなピッチャーになるんじゃないかなということで、まあ、今後石井投手に求めたいのは変化球のコントロールかなと。そして馬場投手ですね。まあ、馬場投手に関しては一昨日の試合もそうですけれども、まあ、逆にねこう石井投手とは違って評価が下がってきてるっていうのは、まあ、ここも間違いない部分かなと。最初はねシーズンの当初っていうのは安定していたわけなんですけれどもね、まあ、ロングリリーフやったりだとか、ただやっぱりね馬場投手の今の特徴というのはボールが先行してしまうんですよね。まあ、カウントがどうしてもねノーストライクツーボールになったりとかで苦しいところ取りに行って打たれたりっていうところもあって、まあ、スアレス投手を出す要因になってしまったこともそうですし、まあ、これまでね溜まっているランナーの引き出ができないことっていうのも、まあ、ちょっと痛い部分なんですよね、印象的にはね。まあ、そこは防御率に反映されないところなので、まあ、数字以上にちょっと失点をしている部分があると。まあ、こういったところもあってね岩貞投手は抹消になりましたから、まあ、今後またねちょっとお話をしますが、小林投手とかの計算が立つのであればね、まあ、交代の可能性ということであれば馬場投手の名前が上がる可能性もあるんじゃないかなということでね、まあ、今は昨日の使い方とかを見てると石井投手に少し抜かれてる部分もあるんじゃないかなということで、またしっかり燃えてねピッチングしてほしいところですね。で昨日今シーズン一軍初登板果たした岩田投手なんですけれども、まあ、昨日の岩田投手の起用法を見てるとまずは対左っていうところですよね。でもちろん慣れてくれば1イニング任したよっていうところもあるんですけれども、まあ、2軍でねしっかり連投して6試合連続無失点っていうね、まあ、2軍ではありますけれども、まあ、中継ぎとしても先発としても防御率1点台で結果を出していたピッチャーなんでね、まあ、昨日だけで完全に判断することはさすがにできないかなと思いますね。まあ、空気的にもどんよりしすぎてね、まあ、流れをこうガラッと変えるっていうタイプのピッチャーではないと、まあ、淡々と仕事をして目の前のバッターを抑えていくっていう風なピッチャーなんでね、まあ、一人一殺のところで岩田投手ってなると、まあ、大してこう変則ではないんでね、まあ、そこまで効力があるかどうかっていうのは微妙ですけれども、まあ、岩田投手の球速で勝負していくのであればね、もうスロースターターとかもうそういうところは言ってられませんからね、もういきなりもう全力でビュッと投げて抑えていくっていう仕事が、まあ、中継ぎでは求められると思うんでね、まあ、今後この岩田投手がどういった起用法されるのかっていうのは注目して見ていきたいなと思います。であとは二保投手ですね。まあ、昨日は先発したわけなんですけれども、矢野監督がね昨日の試合終了後コメントを出していますが、今日は俺の中では状態自体は良くなかったと思う、立ち上がりに入っていった中でコンコンとやられたけど3回以降かな、まだ打席が回ってくれば行こうと思っていたんだけど、まあ打席が回ってきたんで粘りも感じたし球種はいろいろある、他の牽制やフィールディングやいろんなこともできることが多いんで先発でも中継ぎでも入るとしても力になってくれるんじゃないかなと思うっていうコメントを出していて、まあ、そこはね僕自身も思いますね。まあ、150キロ以上バンバン投げるっていうピッチャーではないんですけれども、まあ、本当総合力を持ってますよね。まあ、昨日の試合でもねストレート含めて7球種ぐらい投げてましたから、まあ、そういった豊富さもそうですし、まあ、塩見選手への牽制とかめちゃめちゃ早かったですからね、まあ、牽制とかそういうフィールディングっていうところで言うと、まあ、西投手に匹敵するレベルのところも持ってるんじゃないかなと。であとはセリーグのリズムっていうのを掴んでいければね、まあ、ガンガンまたこう投げていけるんじゃないかなと。ただ中継ぎに入るってなって、まあ、いきなりさあ7回どうぞお願いしますっていう感じではないと思うんですよね。まあ、さっきもお話しましたけれども、まあ、球速で牛耳れるっていう感じでもないんで、まあ、なんでまずはねこう先発あと1試合あるかどうかちょっと微妙なところですけれども、まあ、中継ぎに入るにしてもね、まあ、総合力で抑えていくという感じになると思いますから、まあ、今後二保投手がまたもう1試合先発するのかっていうところも注目ですね。はい、ということでざっくりと中継ぎ投手の現状をね見ていきましたけれども、まあ、いかにこうスワレス投手岩崎投手に繋いでいくかで、この岩崎投手もある程度ね、まあ、ちょっと大事に使っていかなければいけない部分ですから、ここに変わるようなピッチャーも出てきてほしいのが正直なところなんですね。で2軍のね中継ぎ投手を見ていくと小林投手で降格になる
になったばかりの岩貞投手であったりだとか、経験値で言うと梶谷投手、桑原投手、森谷投手で、若い投手で言うと小野投手、岩佐投手、まあ、こういったピッチャーがいるわけなんですが、まあ、まだまだね、こう何か1軍に上がってきそうな雰囲気っていうのも2軍の試合見ているとない部分ですからね。まあ、今現状この1軍のピッチャーでなんとかやっていかなければいけない部分なのかなということで、まあ、今後矢野監督がそれぞれの選手をどんなね場面で起用していくのか、この辺も注目して見ていきたいなと思います。ということで以上、今回の動画が皆さんの参考になれば非常に嬉しいです。この動画が面白かった、ためになったと思っていただけた方は、よかったらチャンネル登録、グッドボタン押していただけると嬉しいです。皆さんのおかげでこの阪神情報局チャンネル登録者1万1000人突破、いつもありがとうございます。皆さんのご視聴、コメント、高評価、チャンネル登録が励みになってます。次は目指せチャンネル登録者1万2000人ということで、今後とも阪神情報局何卒よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。毎日ドラホーありがとうございました。間違いなく中継ぎ事情は苦しいですが、どうやってスワレス投手につないでいくのか、首脳陣の腕の見せ所です。今後の采配に期待して見ていきましょう。ではまた。